そのもの、東の戸津国より海を渡りて現れる若者、姫七から未だ知らず、かの身滅ぼすことも、かの願い叶えしことも。その者、勇み立つとき我を求めん。共に荒野の道を行かん。待ちて願え。開口は我の古よりの定めなり。地より現れし竜が黒くも追いざない天を覆うも、舞い降りし鳳凰、その翼に降りて四分を生むがごとく。漆黒の世は広がりしも、明星は一つ、灿爛と輝く。